証明編、対策について説明していきます。 KGC プリンティングカレッジの三浦です。よろしくお願いいたします。前回、原因、現象について説明していきましたけども、今回はその、対策について最終的には説明をしていきます。ただですね、まずは錠目というものは、ショック目、ローラー目、ギア目といった3つの現象を総括して、錠目と言ってるわけですけども、そのいずれかであることを見極めていかなければいけないわけでして、その見極め方をまずは説明していきます。で、ショック目であるかどうかというものは、普段皆さんが紙の厚みが変わればですね、入力している紙厚設定の部分に対して、通常の紙の厚みよりも 0.05mm 程度プラスした値を入力します。例えば 0.3mm の印刷用紙であれば、その 0.3mm に対してプラス 0.05 をした 0.35 といったものを入力し、そして印刷を行います。で、印刷したものとですね、実際の、標準の紙厚設定で印刷したものを見比べたときに、その目が量化していれば、これはショック目という現象ということがですね、推測することができます。で、もう一つはこのショック目というのは、このように印刷圧力時に出るその衝撃で発生するものだけではなくてですね、呼び出しローラーが起因としたものも中には考えられます。呼び出しローラーというのはですね、通常陰気通母元ローラーに陰気をもらって下のローラーに送っていくと。で、その際に発生する衝撃がですね、紙面上に伝播して起こるといったことが中には起こり得ます。なので、その呼び出しローラーが起因かどうかというのは、連動設定の呼び出しをオフにした状態で印刷をしたときに、同じくですね、実際のすりものと見比べて、量化しているのかどうかといったところを判断していくことで、呼び出しローラーであるかどうかというのがですね、判断することができます。で、そして、ローラー目であるかどうかということを判断していくわけですけども、ローラー目というものはですね、水付けローラーが起因するものと陰気付けローラーが起因するもの、このいずれかであることをまず、特定していきます。で、まずはその水付けローラーであるかどうかといったところを判断していくにあたっては、印刷機械上デリバリー部のですね、右上にある赤いボタン、これすりべらしという機能のボタンなんですけども、そのすりべらしで印刷をする、つまりは陰気付けローラーと呼び出しローラーの連動をオフした状態で20枚程度印刷したときに、その印刷物上に出ている目とですね、実際のすり物、位置関係を特定していき、合致するものがあればですね、これは水付けローラーが起因となる、判断ができます。で、水付けローラーでないということになればですね、これは陰気付けローラーということになっていきますので、陰気付けローラーはこれ4本あります。A、B、C、D というふうにですね、表現してますけども、この4本のうちのいずれかであるといったところを判断していくにあたっては、基本的にはですね、1本ずつ半面から2本逃がしていき、それが量化して、量化するのかどうかといったところで判断をしていくやり方となります。なので例えばですね、まずは A 付けローラーを半面から2本逃がした状態、ゼロにした状態で BCD のみで印刷をしていったときに、その実際のすり物と A 付けローラーを逃がしたものを見比べたときにですね、量化しているということになれば、これは A 付けローラーが起因とすることが考えられます。で、残りそうでない場合はですね、同じく A 付けローラーのニップは、基準に戻した状態で、B 付けローラーだけをですね、今度は半面から逃がした状態、残りの3本で印刷をしていき、また確認をすると。まあ、このように残り C と D も同じようにやりながらですね、その ABCD のいずれかであるといったところを特定判断していくということになります。で、最後にギア目であるかどうかといったところ、ギア目というのはですね、そのギアのピッチと同ピッチでですね、細かい目として現れますんで、そのギアの場所を特定していくにはですね、そのギアの表面についている油を紙に転写していき、その転写した紙と実際のすり物をですね、比べたときに同じ等間隔であれば、そのギアが原因ということがですね、考えられます。
このようにしてそのギアの場所を特定することができます。でこのようにしてショック目であるのかローラー目であるのかギア目であるのかといったところを見極めた中での各対策としましては、まずはショック目であった場合、このショック目というのはですね、過剰に印刷圧力を加えてしまうことで大きく起こる現象となりますので、まずはその仕立て量を確認していきます。つまりはシリンダーゲージでその凸量を確認してみてください。で必要以上に仕立ててしまっている場合にはですね、それを、規定の仕立てに戻してみるということがまず一つで、もう一つはですね、ブランケットそのものが摩耗してしまっている。つまりはブランケットというのはですね、その内側にはですね、クッション層が設けられています。でそのクッション層によってその衝撃を吸収してくれている部分もありますので、そのクッション層が摩耗してしまっていると大きく目立ってしまうと。なので新しいブランケットに交換するといったことも考えられますし、ブランケットそのものの素材をですね、種類、これを柔らかいブランケット、要はそういった衝撃を吸収してくれるようなブランケットに交換することで涼化することも認められますので、そのようにしてブランケットの種類を変えてみるというやり方で、あとは通常のブランケット自身に対しての緩みがないかどうかということと、きちんと特定のトルクでですね、締め付けられているかどうかといったところを確認していくといったようなことが考えられます。で、ローラー目であった場合に関しましては、まずは決められている規定のニップになっているかどうかということ、基準のニップよりも太くしないということがまず一つの大前提となります。でその他はローラー自身の摩耗ということで、ブランケット同様ですね、ゴムローラーでありますから、そのゴム自身が劣化して硬くなってしまっていると。そうなるとやはりですね、ショック目同様にその衝撃というものを吸収しきれないことでですね、発生してしまうということも考えられます。でおよそその硬い柔らかいというものは、ローラーコード系というものを使って、そのコードを管理することができます。なので、当初、新しく入ってきた新品のローラーに対してのコードからですね、およそ、5度から10度以上ですね、高くなった場合にはこれ交換の一つの目安としていただいて、定期的な交換を行っていただくということをしてください。で、あとはですね、通常の印刷のやり方というものは前回のゴースト同様、まずは基本的には水を可能な限り絞って印刷をしてくださいと。で、この水を絞ることで一つはですね、そのローラーというものの表面上にある水やインキというような切り欠き部分に差し掛かった時にですね、余ってしまわ、より多く余ってしまわないようにするためという考え方が一つと、あとは過剰乳化によりインキそのものが柔らかくなってしまうと、その時に発生した衝撃というのはより強く伝播しやすくなってしまうといったことからですね、可能な限り水を絞って印刷をしていきましょうということがですね、言えます。でその他ですね、実際には我々 KGC の方では応用コースといったものをですね、昨年の10月から展開しているわけですけども、こういった応用コースの中にもこのように上目といったところに対してのトラブル、話をしてます。で今回は、この中では話してないんですけども、実際的にはこのローラー目というものをより、的確にですね、特定していくためには、計算しておよそですね、出していくこともできます。まあ、そういった計算のやり方なんかもですね、取り入れてやってます。より実践的に、やってますので、ぜひともよければですね、応用コースの方にも、受講で来ていただければ、ありがたいなと思います。以上でですね、この上目編対策についての話は、終わりとなります。で、今回の話良かったということを思っていただければ、ぜひともいいねボタンを押していただきたいというのとですね、その他、様々な意見とあるかと思います。遠慮なく、下のコメント欄に、記載の方をお願いしたいなということ。で、今後、こういったところで、トラブル、編、どんどんつなげていきますんで、見逃しないようにですね、チャンネル登録なども合わせて、お願いいたします。以上で、終わりたいと思います。ありがとうございました。